こんにちは、みえこです。今日はね、ちょっと小さいカバンを作りたいと思います。こんな風に持ち手を中に入れるとポーチにもなります。裏側も同じように使えます。むしろ裏の方が可愛いかもしれません。それではこのカバンを作ります。まずはね、3.5 センチ幅の布を用意します。そしてキルト綿ね、これは18枚用意しますが、まずパターン1個作りますね。キルト綿より7ミリぐらい大きく縫い代をつけます。そして順番に縫いますね。縫い代もこの時の縫い代も7ミリで縫ってくださいね。縫い終えたらプレスして余分な布をカットします。でこれを縦方向に4種類の布を縫ったものを9枚、それから横方向に5種類の布を縫ったものも9枚作りますよ。そしたらこのように並べます。縦と横を順番に並べるときれいにできますよ。そしたらこの9枚をミシンで縫います。キルト綿の端を縫いますね。はい、トップ完成したらもう一度プレスします。で今度ね、裏布用意しますよ。トップは2枚作ってくださいね。でこれね、縫い代 2.5 センチつけて裏布を切ります。
そしたらこれね、ミシンでステッチしましたよ。手縫いで縫っても OK です。ミシンで切るとすると縫い代が足りなくなることがあるので、今回は全方向全部に 2.5 センチの縫い代をつけました。できたトップを半分に折ります。そしてここね、タックつけますよ。そしたらこれね、開いて表側からもう一度ステッチします。このようにね、折ってくださいね。これを針で留めて、このタックが開かないようにミシンで縫います。これね、どのように縫っても大丈夫ですよ。両方このように縫います。そしたらトップをこのように切ります。一番上の入れ口の部分は残してくださいね。で、この2枚合わせて仕立てます。だいたい7ミリぐらいのところを縫います。で、この後裏布で布の端を隠します。そしたら今度これね、まちを折って縫います。カバンの底5センチぐらい折ってまちを作りました。
両方を5センチぐらい折ってくださいね。そしたら今度はカバンの入れ口ね、布の端が見えるので裏布で隠します。次ね、持ち手の紐作ります。キルト綿を中に入れて、布の端使っているのでこのまま折ってミシンでステッチしましたよ。キルト綿は少し長くして作るといいですよ。そしたらカバンの横の部分にこの持ち手の紐を縫います。ちょうど縫い代の横に縫いましたよ。その後これね、しっかりくっつくスナップボタンつけるといいですよ。おすすめ、たくさんキルトすることとスナップボタンはしっかりくっつくものを選んでくださいね。そうするとかわいいカバンができますよ。作品完成したので今日の動画はここまでです。最後まで見ていただいてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょうね。またね。